それではこの大逆転のゲームを振り返っていきます。先発はこのウルフ、7試合登板して全部勝つというところだったんですが、1回表松本の打球、これが8、6、5と渡ってアウトという、これは大きかったですね。いやこれ大きかったですね、はい、やはり先制されてたら向こうに流れ行ってますからね、そうですよね。このアウトになったのは松本、今日登録されたばかり帝京高校出身です。そして昨日中田、この中田がこの辺りをピッチャーゴロということで、立ち上がり2安打で点が入りましたね、はいはい、大きいですよね、はい、先発ウルフの立ち上がりでした。一方ファイターズ先発は面倒さん、ここでこの秋山の先頭のホームラン、いやこれでやはりリズム崩れたですよね。そうですね、今シーズン2本目、そして自身9本目の先頭のホームラン、これでさらに1点を追加して1回は2点を取りました。ゲームは2回、ワンアウトランナー3塁1塁から8番の大野、このセカンドゴロの間に1点を返して2対1という、第4が1点リードに変わっています。そしてゲームは3回です。ファイターズワンアウトランナー2塁から3番近藤、このタイムリーツーベース、今日はなんと4安打です。近藤、これで流れが少しこうだんだんファイターズ来ましたよね。そうですね、流れがちょっと行ったんですよね、はい、そして面倒さのピッチングもそうなんですが、この4回5番のメヒア、セカンドフライ、そして2アウト後7番トロサキ、ショートゴロ、実にこの後も3イニング連続の三者凡退ということを作りまして、もうリズムを逆にファイターズの方に面倒さが持ってきました。そして5回の表ワンアウトから西川のこのツーベース、さらにこのバックアップに入った木村が攻撃、痛かったですねこれは ね、はい、そうですね。そして今日上がってきた松本が今度はタイムリーヒット、これが3対2、まあこれでちょっとファイターズに行くぞと。そうですね、ちょっと、はい、まずいなと思ったんですけど、ね、そうですよね。ただこの中田翔が6-4-3のダブルプレーで3対2のままウルフがここで降板、5回93球9被安打3失点でマウンドを降りています。6回表ライオンズ2番の竹熊、本当に状態がいいですね。そうですね、ぴしゃり抑えましたからね。このレアードも高めのボール、このチェンジアップで三振、中継ぎエースの竹熊です。この腕の振り、そうですね、さっきの空振りもやはり腕が振れてるから空振りになるんですよね。石井勝谷三振、そして6回裏先頭源田、このセーフティーバントが足で稼いで効きましたね。そうですね、ここからですからね、はい、この源田のセーフティーバント、さらに浅村強烈なセンター前、そしてメヒア、これが2点タイムリーツーベース。さすがにウルフの時打ちますね、打ちますね。これで逆転しています。浅村の好走塁ですね。そうですね、これも大きかったですね、はい、気合が入ってます、入ってますね、はい、これで逆転しています。さらにこの先のこの当たりがタイムリーになります。これで5対3と2点リードになりました。リードを2点にしてゲームは7回裏、ファイター3番手谷本、2アウトランナー3塁2塁、開幕からずっとヒットをついている中村武がこの当たり、これで開幕から17試合連続安打が2点タイムリーヒットになりました。いやすごいですよね、千両役者です。2アウトランナー2塁1塁、通算これがプロ入って51打席目、田代プロ初本塁打、インサイドのボールのパンチで返す当たりというのは田代ですね。そうですね、かなりテクニックが強いですね、はい、このスリーランでゲームは10対3と田代のプロ初本塁打が飛び出しました。8回です。ファイターズ4番手は井口、ノーアウトランナー1塁、秋山、これは完璧、打った瞬間ですもんね、はい、
今シーズン2度目の秋山のおかわり弾が飛び出して12対3と勝つと9点リード。このままゲームは終了して12対3ファイターズが勝ちました。見事なゲームになりました。さあそれでは